敵を集え。我が命に従いその姿を現せ。全員が逃げたようじゃな。これで心配するものはない。全力を出して戦うことができるわい。命を捨てる気か。覚悟を決めた相手は思わぬ力を出すことがある。気をつけ。アーロン様お一人を残して我々だけ逃げるなどできません。我々も最後までこの命を懸けて戦います。そうか。どうせ止めてもお主らのことじゃ。ならば前にも言った通り、カルザスのためにも一人でも多く帝国兵を倒すとしよう。わしは長く生きすぎたのかもしれん。だがこんな命でもただでくれてやるわけにはいかん。我が敵を撃て。
死を決意した者とはやりにくいな。自己犠牲がアホくせえ。寒気がするぜ。お前にはそうかもしれんな。だが騎士たる者はそのような敵に敬意を払うものだ。俺とは逆だな。傭兵は生き残らなくちゃ意味がねえ。そもそも傭兵は自分の理想のために戦っているわけじゃねえ。負けてたま我が敵を撃て。我が敵を撃て。アロン様、申し訳。前線が突破されたか。さすが四天王と呼ばれるだけはあるようじゃ。じゃがわしも昔は剣の腕で大陸中に名を馳せた男。そう面白い。俺の剣とどっちが上か確かめてやるぜ。
謙遜は怠らん。もっと力があれば。かの者の傷を癒したまえ。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。さすが帝国の頂点を極めるだけはある。厳しい戦いになりそうじゃ。